ヒデ。あのさ、今日の自由行動、なんか予定決まってるか？ラッキー。じゃあ、一緒に回ろうぜ。行きたいとこあるんだ。じゃあ、支度したら出かけるぞ。ん？あれ？あそこ。もしかしたら、古道具屋かな？そう。時間、まだ大丈夫だな。来いよ。ああ、ガラス時計って言うんだ。大正とか昭和初期によく作られて、古道具屋なら大抵いくつか置いてる。まあな、じいさんの受け売りだけどな。一緒に集めてたんだ。子供の頃、家族で旅行すると、いつもじいさんに付き合わされて、古道具屋物色してさ。別に、そうでもないけど。でも、ここは多いな。大当たりだ。あ、これ、青いやつ。人魚のレリーフだ。これ、こうして青とか緑のガラスに囲まれてると、なんだか、海の底にいるみたいな、不思議な気分になるんだ。本当かよ。そっか。なんかいいな。そういう感覚、同じなのって。いや、ちょっと。歪んだガラス越しにお前の顔見たら、変なの。はぁ、やっと着いたか。でもなんかさ、素直に楽しかった。なあ、あさってのもう一日の自由行動、また一緒に回ろうな。ああ、楽しみにしてる。まあな。ちょっと可愛かったから、許す。行くぞ。お土産、じいさんには買うとして、親の分、どうするかな。どうだろうな。どっちみち、めったに帰んないし。まあ。ガキみたいに反抗してると思われるのも尺だし、一応買っていくかな。ごめん、レジが混んでたんだ。ああ、これ。親とじいさんに。ちなみに、特大サイズはじいさんの。甘いもの大好きで、年がいないんだ。ああ、それとこれ。お前に。ああ、なんか気に入って自分にも買ってきた。まあな、さらっと流せよ、こういう時は。ああ、なあ、俺気づいたんだけど、朝から晩までこんなに連続で一緒にいたの、俺たち初めてだな。だからなんだろうな。またすぐ会えるのに、別れるのが不自然に感じる。いつかさ、また、二人で京都に来ような。